も仕事。電車が来るよ。なに？UFO 電車だ。何か落としていった。調べてみよう。何が入っているんだろう。踏切だ。キャー。今日もいい天気だね。あれ、いつもの踏切くんじゃない。見たことない踏切だね。みんな気をつけて。なに？キャー。踏切が暴れ出した。僕に任せて。モンスターロボット電車で暴走踏切を止めよう。さあ行くよ。それ。電源がオフになっちゃった。うわあ。困ったね。なに？UFO 電車だ。踏切、ここにあった。途中で落としちゃったみたいで探してたんだ。待って帰って修理しなきゃ。どうもお騒がせしました。んじゃ行っちゃった。謎の UFO 電車と暴走ミカ踏切。これでおしまい。秘密の箱庭ご覧いただきありがとうございました。いいねもしてね。チャンネルページにはいろんな動画があるよ。